どうも、皆さん、工藤でございます。今回はですね、久々にお便りの紹介をしたいなと思います。先日ですかね、はい、久々にお便りをいただきましたので、またね、ここでご紹介したいなと思います。ではでは、早速読んでいこうかなと思います。ちょっとね、結構熱いメッセージというか、長くなりそうなので、まあ、配信のね、10分っていう時間制限を考えると、そうですね、まあ、すべてに触れることはできるかわかりませんけど、とりあえず、お便り全部読ませていただいてから、ね、いろいろお話しようかなと思いますんで、はい。じゃ早速読んでいきます。ラジオネーム、りょうほっさんからいただきました。いつもありがとうございます。ということで、まず最初ですね。好きな作品についてですね。久しぶりの投稿なので、いろいろありますが、直近のものから、ということで。まず一つ目、青豚シリーズ。青春豚野郎はバニーガール先輩の夢を見ない。青春豚野郎は夢見る少女の夢を見ない。青春豚野郎はお出かけシスターの夢を見ない。最新作が劇場公開ということで、先週の金曜日から土曜日にかけて、一気見してから映画館に行きましたと。うん。久しぶりの号泣作品で皆さんがいいと言ってる意味が分かりました。冬にまた新作があるみたいなのでとても楽しみです。とのことでした。はい。で、二つ目。サイコパス。劇場版サイコパス、プロビデンスが公開されました。前作はすべて視聴済みで最も好きなシリーズの一つです。今回の劇場版はサイコパスの要素が詰まった満足度の高すぎるものでした。やはりドミネーターはかっこいいということでした。はい。で、三つ目。プリンセスプリンシパル、クドラジでも紹介されていて気にはなっていたのですが、こちらも最新作が劇場公開ということで3月頃やっと一気見しました。スパイモノの作品は他にもいろいろありますが、自分はこの作品が一番お気に入りでしたと。おお、いいですね。で4つ目、これはそうですね、推しの子。原作は読んでおり、アニメが楽しみにしていた作品です。再現度高くて面白くて、忙しくても毎週これだけは見ていますと。うん。1話は劇場で先行公開されていたので見に行きましたが、すごすぎて圧倒されましたね。その時は夜遊びさんのアイドルもまだ配信されておらず、初めて劇場で聞いた時はテンション上がりました。へえ、あ、そうなんだね。うん。はい。ということで、好きな作品を4つ先にね、まず紹介させてもらいました。はい。続いて、本文っていうの変かな。うん。メッセージですね。前置き、まあ、アニメについてが長くなりましたが、くだらじ2周年おめでとうございます。ありがとうございます。私も今年度から社会人となり忙しくなりましたが、時間のある時に聞かせてもらっています。配信体制の変更などされていましたが、結果としてこちらの方が、まあ、聞きやすくなったかなと思っています。アニボッチステーションの方は長らく聞きに行けておらず、YouTube で配信されているんですかね。忘れてなければ次回聞きに行ってみたいです。これはただの報告なのですが、僕も今月やっとデスクトップ PC 購入しました。おクドラジで紹介されていたサイコムさんで BTO パソコンを購入しました。いいね。後から気になって工藤さんのパーツ構成を見てみたのですが、ほとんど同じになっていて驚きました。うん、なるほど。CPU やメモリ、SSD、電源の大きさは同じで、グラボは RTX4070 を選択しました。これにより快適な PC ライブを送れると思います。せっかくなので気になっていたブループロトコルもインストールしたのですが、忙しくまだあまり進められていないのが現状です。時間があればマルチなどしてみたいものです。長くなりましたが、改めて2周年おめでとうございます。これからも通勤時間やちょっとした作業のついでに聞かせていただこうと思いますので、よろしくお願いいたします。というふうなメッセージをいただきました。はい、ということで、いや本当にね、りょうほっさんはね、結構今までにも何回ぐらい ?3 回目かな ?3 回目ぐらいですかね。結構メッセージね、送ってくれてる方で、はい。いつも本当に私の方こそね、聞いていただいてありがとうございます。で、何から触れようかなっていう感じなんですけど、まあ、いろいろね、触れたい部分はあるんですけど、まあ、上からっていうか、順番に触れていくと、青豚シリーズはね、私もその、テレビアニメか。ちょっと前にやってたテレビアニメは見てて、で、劇場版のやつですかね、は、まだ見てないですね。その、3作品、バニーガール先輩の夢を見ないとか、夢見る少女の夢を見ないとか、で、今出るやつなんだっけな、ちょっとね、覚えてないんですけど、それお出かけシスターの夢を見ないかな、うん。
これに関してはね、私よりもポポさん、そのアニボッチステージョン、さっき話にも出ましたけど、ポポさんの方が実は結構ハマってて詳しいので、うん、それこそ今週の配信の中でポポさんにちょっと聞いてみるのもありかなって思ったりはしてます。はい、確か U-NEXT でね、青豚のね、なんだっけな、何かがね無料で見れるようになってたんだよね。これかな、夢見る少女の、あ、ごめん、夢見る少、ん？青春豚野郎は夢見る少女の夢を見ないか、これがね今見放題になってるんですよね。うん、アニメのバニガル先輩の夢を見ないは見た、昔、2018年5年前です。はい、5年前に見ました。でもこの夢見る少女の夢を見ないはまだ見てないっていう感じですね。はい、まあなのでちょっとね、まあ今月ちょっと見ようかなとは思ってたんですけど、なるほどね、そっかそっか、一気見して映画館に行って号泣したと。なるほど。いや、これアニメの方見返した方がいいのかな。これね、前もポポさんとも話した時に、言ったんだけど、アニメの内容あんまり覚えてないっていうね、そう、私が。なので、どうしようかなって、ちょっと迷ってたとこなんですけど、そっか。めちゃくちゃ泣けるんであれば、ちょっと私も、ね、改めて見てみようかなと思っています。うん。はい。で、あとは、サイコパスですね。サイコパスも、そっか、劇場版のプロビデンス、公開されたんだね。うん。私もね、これまでのサイコパスは全部見てるかな。劇場版含め。アニメの第3期までも全部見ているはずです。ただね、結構ね、やっぱ、その、なんていうの、時間が空くからさ、サイコパスもそうだけど、一気見じゃなくて、結構ね、時間がね、こう、ポンポンポンって空いて見てるんで、結構ね、私の中の記憶もね、こう飛んでるんだよね、途中で。だからね、ちょっと、どうしようかなっていう感じではあるんですけど、まあ、いずれ多分配信とかで見れるようになったらね、見ようかなっていうふうには思ってます。はい。ドミネーターね、かっこいいよね。うん、なんだっけ、エリミネーター。あ、なんだっけな。エリミネーターは確か、ビリビリさせるやつだっけ。あと、完全排除の、なんだっけな、ちょっと忘れた。英語力が、ちょっと英語力が問われるんだけど、これ。忘れた。ごめん。ちょっと自分で調べてみんな忘れちゃいました。はい。で3つ目、プリンセスプリンシパルね。うん、そう、これ私ね、以前紹介したんですけど、実はね、紹介しといてまだ見てないんだよね、劇場版テレビアニメは全部見たんですけど、劇場版はね、見よう見ようと思ったんですけど、まだ見れてなくて、そうね、これも U-NEXT で確か劇場版の 1、2が無料で配信されていて、3つ目、3期のやつが有料配信だったかな。そうですね、クラウンハンドラー第3章が今 U-NEXT で配信されてます。まあ、U-NEXT 以外でも見れると思うけどね。うん、はい。で、あと推しの子ね、そう、世間的にも話題になってるから、なんていうかな、こう自分もハマりたいなというかね、その波に乗りたいなっていう気持ちはあるんだけどね、どうしてもなんか個人的になんだけど、あまりこう見ようっていう気になれなくてアニメの第1話第2話ぐらいまで見たのかな。うん、まあ、見たんですけど、第3話以降もね、ちょっと見ようっていう気にちょっとあまりならなくて、結局見れてないっていう感じですね。夜遊びさんの曲が良くて、なんかワールドランキングみたいなとこでなんか1位になったっていう話も一応聞きましたね。うん、曲はね結構何度も聞いてるんですけど、アニメとか作品自体はね全然見てないんですよ、私。はい、ということでそんな感じです。 OK であと今何分ぐらいだ、今何分ぐらいしまった、もう10分ぐらいになっちゃうんですけど、はい、まあ若干オーバーしても大丈夫でしょう。そうね、両星さん今年から社会人になったんだね、おめでとうございます。社会人ね、まあ多分1年目が一番大変だと思うんで、うん、ね、頑張りどころというか、まあ無理せずにね、うん、体にだけは気をつけてほしいなと思うんですけど、まあ1年目、多分慣れないことがね、たくさんあると思うんですよ。うん、
私も結局1年目でね、潰瘍性大腸炎になっちゃって、うん、まあやっぱその1年目のストレスだったのかな、わかんないけど、入社1ヶ月2ヶ月ぐらいでもう難病になっちゃったっていうね、うん、感じなんで、はい、まあ、結局私はまあ1年半ぐらいで会社辞めちゃいましたけど、うん、まあ、お仕事頑張っていただきたいなと思います。であと、まあ配信体制のことについては、まあ、今の方が聞きやすくなったということで、そうね、まあ、1回のボリュームがこうだいぶ抑えられているので、まあ、聞きやすくなったんじゃないかなっていう気はしてます。これまでは結構ね、30分とか1時間とかの配信になってくると結構大変かなと思うんですけど、うん、毎日10分ちょいぐらいの配信をね、まあ、ちょっと最近は心がけてますので、うん、まあ、気楽に聞いていただければいいかなと思います。あとアニボッチステーションはですね、そうです、 YouTube でやってます。うん、YouTube の方でやってて、リンクはね、まあそうね、自分でアニボッチステーションって調べてもらってもいいし、それかね、これ昨日も言ったんだけど、Spotify のね、配信リンクがね、なんかうまく動作しないっていう現象に今、私回れてて、うん。なので、まあできれば、自分で調べて聞くか、それか私のあのゲーム実況の方の、YouTube のリンクの方に、リンクの方から入っていただければ多分簡単に入れると思います。うん、そっちは全然大丈夫だと思う。うん、同じ YouTube だしね。はい。あとは、デスクトップ PC 購入しました。そうね。しかもサイコムさんで購入したということで。うん。しかも私とパーツ構成がほぼ同じっていうね。そう、私も実はそのサイコムさんで最初購入しようって考えていて、で、まあ、結局ね、見積もりもね、もう何度やってもらったか覚えてないぐらいやってもらうんですけど、その別のね、そのサイトに載ってないパーツとかもお願いすれば乗っけてくれることたまにあるらしいんですけど、私が欲しかった、なんだっけな、 PC ケースだったかな、 PC ケースとか CPU クーラーが、無理ですってなって、うん、ってなって、で妥協して、まあサイコムさんで買って、で、まあ、後々変更できればいいかなって思ってたんだけど、なんか嫌だなと思って、で結局人生で初めてのもう自作 PC に挑戦したっていう感じですね。今この収録を行ってるパソコンもそうだし、いつもゲーム実況やってるパソコンも全部私が作った自作パソコンでやってるっていう感じですね。はい。まあデスクトップじゃねえや、BTO パソコンということで、まあ、自作する必要ないからね、うん、サイコムさんが丁寧にこう組み立ててくれるんで、はい、まあ、そっちの方が安心かなっていうのはありますけど、うん、ただあのパーツ構成に関しては結構サイコムさんの方真似させていただいたんで、そうですね、サイコムさんで買っていただいたんであれば、まあ、同じになるのかなっていう気はしますね。はい。あとはそうね、グラボ、そう、グラボね、RTX 4070だから結構いいの乗っけてるんじゃないですか。うん。40シリーズね、私が自作パソコン買って数ヶ月ぐらいで出たからね。うん。まあ出るっていう噂というか、もう情報は出てたんだけど、私はなかなか我慢できなくて、もう。うん。いや、もうこのタイミングで欲しいってなって、もう買っちゃったんで。ね、4070待ったりしてもよかったんだけどね。うん。4070Ti だったかな、確か。4070Ti になると、私が使ってる3080よりも、省電力で性能もほぼ同レベルぐらいになるっていう話だった気はしますけどね。ちょっと忘れちゃった。うん。でも4070もだいぶいいグラボだと思うので、もうゲームもガンガンできるだろうし。うん。まあ、配信とかやってるか分かんないけど、ゲーム実況とかも全然できるだろうしね。VTuber 的なことも全然できるんじゃないかなと思いますね。うん。はい。で、ブループロトコルもね、インストールしてみたと。ただ、ちょっとあんまり忙しくて進められてないっていうね、現状だということで。まあ、そりゃそうよ。ね。社会人1年目ですもん。うん。めちゃくちゃ大変、忙しい時期かなと思うので。はい。まあ、さっきも言ったけど、その頑張りすぎないようにね。まあ、仕事でこうなんかいろいろうまくいかないこととか、鬱憤が溜まったらこうブルブルで発散するみたいなね感じでいいかなと思いますけど、うん。で、まあ、マルチね、マルチ、そうね、私は全然もう、まあ、配信してますけど基本ソロで
やってたりするんで、まあそれこそね、まあ、時間が合えばですけど、うん、一緒にね、マルチとかも私と一緒に、まあ良ければですけどね、マルチとかやってみたいなと思ってますね。うん。はい。まあそんなところですかね。うん。はい。まあこれ以上ちょっと喋りすぎるとマジで、あら、長くなっちゃってね。20分、30分、そして1時間になっちゃうので、まあ、この辺にしようかなと思いますけど。はい。まあ、こんな感じで、クドラジではね、いつでもお便りお待ちしてますので、じゃんじゃん気軽に送っていただければ嬉しいなと思います。はい。ということで、今回の配信はここまでにしたいと思います。それでは、また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。